Utah at home。 僕の部屋におかえり。 NCT127 ユータのユータ at home。 この番組は NCT127 のユータが僕の部屋に皆さんをお招きしたようなアットホームな雰囲気でお届けしています。今日もボアさんをゲストにお迎えしています。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。3週間も引き続きありがとうございます。本当にありがとうございます。お忙しい中今週がラストとなりましたが、そうです。ボアビートイットボアズワールドという番組をこの番組と同じく JFN 系列でやっていたと聞きました。はい。当然ですが何もかも先輩まあ、ちなみにその時はどんな感じで DJ をやられていたんですか？その時はなんか30分ぐらいの尺だったと思うんですけど、はい、なんか日本語がその番組のおかげで上達した。同じくです。そうですか。同じくです。僕関西人だって言ったじゃないですか、はい、なので標準語を喋ることがなかなかなくて。5年ぐらい5年間もされてたんですか？はい、やってましたね。楽しかったですか？楽しかったです。その時なんかやっぱりこうファンからのメッセージも読みながら、その自分がその時にハマってることもシェアできるし、うん、ファンの皆さんといろんな交流ができて楽しかったです。うん、そんなボアさんと、2人で今週も楽しくお届けできたらなと思います。はい。 NCT127 ユータのユータアットホーム。 NCT127 ユータのユータアットホーム、ゲストにボアさんをお迎えしています。今日お送りするのはユーターズパワープレイです。まあ、ちなみにですね、このコーナーはですね、テーマに沿った僕のオリジナルチャートトップ3を発表するコーナーなんですけど、まあ、今日はボアさんにもボアーズパワープレイボアーズパワープレイかっこいいですね。なんか強そうですね。強そうを発表してもらえたらなと思います。ちなみに今回のテーマはですね、はい、冬に聞きたいロマンチックウィンターソング。そうですね。じゃあまず僕から紹介していきましょうか。はい。冬に聞きたいロマンチックウィンターソングはですね、ナンバー3は、桑田佳祐さんの白い恋人たち。めちゃくちゃ良くて、冬が来るたびにこれ PV もかっこよかった。そうなんですよ。雪の中でピアノ行きながら。そうなんですよ、はい、PV もまた良くて良かったですよね。うん、ナンバー2はですね、中島美嘉さんの雪の花ね、その2曲は本当に、うん、あの冬だなって思いますよね。はい、また韓国でもこうリメイクされて、そうですね、パキョシンさんのヌネコ、だからどっちもいいですよね。良かったですよね。あと私は中島美嘉さんの雪の花と同じ時代にあの一緒に活動してたから、紅白の時も一緒に出てたのかな。だからすごくあのリアルタイムでその歌を聞いてましたね。いいですね。じゃあ素敵な曲ですね。ナンバーワンはですね、はい、この曲は多分ボアさんも多分ご存知だと思うんですけど、はい、レミオロメンさんの粉雪。粉雪これがすごく僕の世代で、僕がそうなんですよ、僕が中学校かなぐらいのに出た曲で、これなんかあのドラマか映画の OST、 ドラマだった気がしますけどね。ですよね。はい、なんでこう青春時代の冬ソングといえばみたいなところがありました。高いんですよね、あれキーが高いんですけど、なんかカラオケ行く友達と歌っちゃうみたいな。歌っちゃいますよね、うん、この曲は。そうです。懐かしい。懐かしい。ボアさんも懐かしいですか？やっぱり懐かしいです。私はこの歌が出た時に日本にいたから、日本で一緒に音楽番組とかやってたから、よりなんか懐かしいなって、その時の自分をちょっと振り返られる。うーん、思い出もありますもんね。はい、はい、そんなボアさんがじゃあ次冬に聞きたいロマンチックウィンターソングの発表をお願いしていいですか？はい、はい、私が選んだ冬に聞きたいロマンチックウィンターソング第3位はマライア・キャリーの All I Want For Christmas Is You。 確かにこれは欠かせない、はい、これが流れるとやっぱり冬だな。先日かな、何かの撮影だったんですけど、なんかこう写真撮りながらかけてくださってて、わあ冬だなーなんて思いながら、
本当にこの曲が流れると世界中クリスマスになるじゃないですか。なりますよね。すごくいい曲ですよね。素敵な曲です。そしてナンバー2はクリス・ブラウンの、はい、クリス・ブラウンさんの This Christmas っていう、おー、知ってます。この曲私大好きで、この曲を聴くとなんかクリスマスだな、冬だな、まあ、これもそうですよねあとなんかこれを初めて聴いたのがアメリカで活動する時だったんですけど、なんか全然寒くないクリスマスを思い出したり、ロスにいたからクリスマスになっても全然雪降らないし寒くないし半袖だしなんかそうすごいですねそれは、はい、クリスマスそういうイメージがあります。そして第1位はボアのメリキュリー、イエーイイエーイ。まあもう日本で言うと、はい、マライア・キャリーかボアかみたいなところありますからね。本当そうですか。ありますよ。いやでもこの曲はこんなになんか日本でのクリスマスとか冬を対応する曲になるとは思わなかったんですけど、うん、すごく光栄です。すごい。あ、これ言うの忘れてました。僕の、はい、お姉ちゃんもすごいボアさんの大ファンで、うん、ダンスしてたんですけど、はい、そのダンスのきっかけがボアさんのバレンチ、あきっかけなんですよ。ドドントン、そうタイトなジーンズにねじ込んでたね。ねじ込んでましたね。本当に、いやー懐かしいわということでですね、これ、はい、ボアさんが選んだ3曲の中から1曲をお届けしようと思います。はい、曲紹介お願いしてもいいですか。はい、それでは皆さんお聞きください。マライア・キャリーで All I Want For Christmas Is You。NCT 127ユータのユータアットホーム、まだまだボアさんへの質問いただいています。ここで紹介しましょう。紹介してください。はいラジオネームモコさん、ボアさん、ユータくん、こんばんは。私は現在韓国に留学しています。コロナのために家族と会えない寂しさや韓国語での意思疎通がうまくいかない悔しさを感じ、辛いなぁと思ってしまう時があります。ボアさんは日本で、ゆうたくんは韓国で、それぞれご活躍されていますが、お二人は海外での生活が辛い時どのように乗り越えてこられましたか。もしそのような経験がありましたら教えていただきたいです。韓国は本格的な冬へと近づき寒さも増していきますが、お体に気をつけてこれからも頑張ってください、応援していますとメッセージをいただきました。あったかいメッセージですね。ありがとうございます。はい、アットホームなんでアットホームな感じでそうですね。でちなみにボアさんはこう、はい、海外でのもちろんアメリカに行かれたり、うん、日本に行かれたり、はい、いろんな国でこう活動されてきたと思うんですけど、やっぱりこう違うなだったり、ちょっとしんどいなだったり、辛いなっていう時があったと思うんですよね。もう僕が想像できないぐらいに。なのでそういう時ってボアさんはこうどういう風に乗り越えてきたとか、どういう風に気持ちを持ってきたとか、アドバイスがあれば。なんかでも今だからこうなんていうの、感じること、逆に、うん、昔は今みたいに LINE とかはなかったじゃないですか。そうですね。だから電話も国際電話で、うん、なんかメッセージもオンタイムでできず、なんか手紙を書いたりーメールを書いたり、だからちょっとの時差があったんですよ、連絡の取り合いの中で、はい、だからもう友達も家族もオンタイムで連絡することが金額的にも高かったし、できなかったから、うん、そういう時がちょっと寂しかったなって思うけど、今だと結構オンタイムで電話もできるし、メール、あのメッセージもできるじゃないですか、うん、だからなんか便利な世界になりましたね、時代になったなって、うん、じゃあそういう時はやっぱりこうどういう風に対処してきたというか、うん、すごく大人っぽい話かもしれないんですけど、飲み込むしかない。なんかでき、何もできないから、だから逆に歌を聴いたりとか、仕事にもっと集中するとか、確かにそういう風に乗り越えるしかなかったかな。それはでもありかもしれませんね。まあ、このモコさんもこう留学してきて今寂しいっておっしゃってるじゃないですか、うん、でも多分モコさんも韓国に留学する意味というか、うん、多分その目標があってここに来たと思うんで、はい、確かにそれに集中してっていうのはすごいいいことかもしれませんね、はい、そうですね。たくさんのメッセージ本当にありがとうございました。ゲスト、はい、今回ラストスパートとなりましたね。
3週にわたってこうやってお付き合いさせていただきましたけど、はい、まあボアさんと仲がいいという噂のね、まあ僕の同じメンバーの NCT テヨン君も、はい、テヨン君もいると思うんですけど、はい、どうですかね、テヨン君よりも距離が近くなれましたかね。テヨン君とはあの番組を2つも一緒にやって、最近もやられてましたし、最近も一緒にやりましたし、だからこう早く仲良くなれたと思うんですよね、はい、初めて一緒にやってもらった番組はあの一緒に生活しながら撮影したものなんで、なんかいっぱいこう農業とか農業してました、鳥の育てたりとかしてましたよね。そうです、 すごくあの体力的にも大変だった番組だったんですけど、そういう大変なものを乗り越えたからこそみたいなところありますよね。一緒に乗り越えたからより仲良くなりました、うん、確かに、ね、並びましたテヨン君と、どうですか僕の関係値は。あーそうですね、ま、今の瞬間は仲良くなれたと思いますありがとうございます、それだけでももう嬉しく思います。はい、そしてですね、はい、最後に改めて日本デビュー20周年のボアさんから日本のファンの皆さんにメッセージをお願いします。はい、もう20年間変わらないこう応援で一緒に乗り越えてきたと思うんですよね。一緒にこの20周年をセレブリーするべきだと思うんですけど、はい、あの今の時期を乗り越えてまた皆さんに実際会えることをとっても楽しみに待ってますので、その時まで元気な皆さんでいてほしいなと思います。はい、はい、ありがとうございます。まあ、僕ゆうたが最後にボアさんに質問させていただいてもいいですか。はい、この音楽業界をですね長く続ける秘訣というのはありますか。はい、秘訣は何だろう、まあ仕事ではあるんですけど、その仕事っていう言葉を乗り越えるくらいの情熱、愛情、あと自分がやっぱり音楽とステージが好きだからやり続けられてることだと思います。ありがとうございます、はい、そんな素敵な、ボアさん、さてお別れする時間が近づいてきましたね。早いな、早いですね、はい、お別れする曲はもちろんメリクリー2004年のナンバーですが、今年も日本はこの曲でクリスマスを感じているぐらい色褪せない名曲だと思います。ありがとうございます、はい、日本デビューから20年の中でも印象的な一曲ではないでしょうか。そうですね、やっぱりこんなに長い間皆さんからこう応援してもらえてる曲なので、まあ季節を対応する曲って結構気持ちいいですね、うん、いいですよね、はい、これからも何十年聞き継がれる曲になると思います。イエイ、はい、ちなみにですね、クリスマスはどういう風に過ごすことが多いですか。私意外と家にいることが多いです。一人でですか。一人とか友達呼んでみんなでクリスマスパーティーみたいな、クリスマスホームパーティーみたいな。あ、はい、いいですね。大人っぽいシャンパンとか飲んだりとか、はい、飲んだりとか、あんまりこうクリスマスだとほらどこも混んでるじゃないですか、レストランとか。だからなんかそういう混んでるところあんまり行きたくないから、家とか私の家でも、もう友達の家でもみんな集まってホームパーティーする方が多いです。はい、ありがとうございます、まあ、今年はね皆さんもこのメリクリという名曲を聴いて素敵なクリスマスを過ごしてほしいなと思います。ぜひぜひ、はいはい、3週にわたって、登場していただいたゲストはボアさんでした。本当にありがとうございます。ありがとうございました、はい、それではあの最後にボアさんから曲紹介をお願いできますか。はい、今年も皆さん素敵なクリスマスを一緒に過ごしましょう。それではボアでメリクリ。コンビニでお茶
今週の NCT127 ユータのユータアットホームいかがだったでしょうか。すいません、なんかすごいいかがだったでしょうか毎回言ってる気するんですけどあ、でもなんか毎週なんか新たな気持ちで一緒におしゃべりしてもらったんですけど、はい、なんか意外と3週間早いなと思いましたね。そうですよね、はい、また次回あのもし私が必要でしたらいやいや読んでください。いやいや、それはいつでもいつでも呼びたいですけどねそうだとユータ&ボアアットホームになっちゃうよ。それも悪くないですね、乗っ取る形いやでもなんかアットホームな感じね。こんなになんか日本語喋るのもめちゃくちゃ久しぶりだったんですけど、うん、日本語もまだ忘れてないんだなって。もうすごく完璧で綺麗な日本語ですありがとうございます。僕自身もこうやってボアさんと直接お話しする機会が本当なくて、はい、今回が本当初めてだったんですけど、まあ、すごくこうオーラももちろんあるんですけど親しみやすい部分もこう見せてくれて、はい、本当により一層このラジオを楽しくできたような気がして。本当にそうですよ、すごく私あの柔らかいいい先輩ですよ。いい先輩自分で言っちゃった自分で言っちゃった そう、そのぐらい本当に素敵なボアさんとこう3週ラジオを通して皆さんと楽しい時間を共有できて楽しかったです。イエイ、はい、本当にありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ最後合わなかった最後合わなかったさよなら